はい、というわけで、おむさん、こんにちは。ソラブです。治安でございます。トカさんです。影と申します。よろしくお願いします。で、今回は、結論パワーを議論しようの回でございます。はい、わーい。全く自信がないです。いやー、頑張ろう。ということで、じゃあ早速、アンダー20ですね。DLC なしバージョンでやっていきましょう。はい。じゃあ、準備しましょうか。準備できたかい？はい、大丈夫でーす。オッケー、じゃあ行きますよー。せーの、はい。これ DLC なしバージョンですね。はい、ということで、じゃあまず私から行かせていただきます。私考えたチーム、ソルです。見たらわかります。ロトモンです。そういう感じかー。まあ、俺個人で考えた中では、まあこれかなって。で、ですね、おしゃれ着をもし仮に着る着ないの場合でも、あれ待って、キャフラの打撃耐性、あれダメか。おしゃれ着を着れば、あれだね、これ、キャフラじゃなくて主人公に行くようになるから、おしゃれ着。まあおしゃれ着欲しいな。おしゃれ着もしなしだったら、ここ、あれだな、賢者か包囲がいいな。ああ、そうですね。そっちにして、よりマヌーサー強みたいな。光のドレスだったら多分おしゃれ着、あ、おしゃれ着じゃねえや。あ、そっか。点、ちょっと下がるかな。マイナス10ですもんね、テンション。そう、だから83ぐらいなのかな。82。そうですね。はい。まあ多分狙われてるでしょ、主人公が。で、まあキャフラは別にロトモンじゃなくても、ムチでもいけるし、で、猫立て声が俺はすごく嫌いなので、うん、はい。これ強いですね、普通に。嫌いで、自称丸もなんだかんだ言って、雷神派が意外と厄介です。はい、そうですね。っていうので、ね、意外と怖い。まあ、よっぽどね、あの、メタの、キラリカでも用意してこない限りは、基本的ないろんなチームには、そこそこの戦力を出せるんじゃないかなってことで、私は今回これを選ばせていただきました。はい。はい。じゃ次、影さんです。えぐい。はい、超えぐい。これな。ライムとスレムタワーです。わかるよ。大好き、これ。わかるよ、これ。強いんだよ、これ。これ、ちょっと、昨日、これでいけるかって思ってたんですけど、はい、おしゃれ着ですごい発見をしてしまいまして。ほう。うん。ホイミスライムの風船っておしゃれ着。出たよ。回避漏れやつも。つけてるよ。お世話になっております。本当に、誰かスライムドリンクのメラトロピカルをお持ちの方いらっしゃいましたら、私に、スライムベースハット。スライムだね。はい、そうだね。そうだね。あ、それか。それなんだ。それがあると回避率全員に 6% 漏れるんですよ。わ、強っ。えぐいなしでしょ、それ。もともと高いので、本当に言うなら U20 バージョンのハヤブサキラリか魔王の使いかなって思ってるので、あ、会心率と、つばぜり合いを物理的にさせないことで、光の玉で3ターンで勇気貯めて逃げ切ろうみたいな。それマジでできちゃうんだよ、このチーム。強いな。で、おしゃれ着でもし仮にさ、回避漏れるとしたらさ、これ相性も込みで 11% 上がってるじゃん、全員。そうなんですよね。11% 上がるので、ちょっと回避率出しますね。マスターデブルスキャンやん。本当に間違いない。マスターデブルスキャンやん。これはひどい。そう、マジね、スライム相性が強すぎる。本当に。うん。回避率が、その回避率が、スライム、スライムナイト、スライムタワーで、それぞれ、いくつある？ 15、13、10じゃね？あ、そうですね。なので、それがそれぞれ、草原11ずつ上が、まあ、なかったのに1ずつ上がるので、それぞれ23、いくつだ ?23、21、18ですね。あれだね、ホイミの風船のみとした場合だよね。はい、風船のみで。普通にみんなドラッキーぐらいの回避率があって、素早く速くて、回収打ってくるの化け物なんよ。化け物なんで、我々のレベルまで行くとさ、もうメタ剣盾なんて誰も装備しないじゃん。はい。かえってこういうチームが一番怖いんだよね。そう、めっちゃ怖い。本当に。本当に。マジで。やばいなってなるもん、しかも、称号効果で力もね、普通に上がっとるし。そうなんだよ。これ見た目以上に、まあ、耐久アップがいるんじゃないけどさ。そう。で、俺みたいなチームは、もう自己フラッシュが通んないだけで、もう地獄なんで、はい、嫌っすね、こういうのは。嫌ですね。いや、強えな。はい、じゃあ、次、シアンさん行きましょうか。はい。勇者で、はい。天帝の剣、三鏡の盾、
不思議なボレロ、ダークランサー、ドロヌーバですね。勇者なんだ。へ、はい、なるほどね。勇者ですね。メラムとキャドとデインとドルマ。あ、単体でもほとんどか。主人公ですね。全部これ主人公にとる。あ、はいはいはい、わあ、そういうこと。呪文メタってことね。そうですね。多分打撃はダークランサーに行っちゃうかな。でも、あ、そう。でも、あ、そう。全然避けるしね。まあね、あと、そうなんですね。回数あるでしょ、こいつ。65だから。そうなんですよね。なので、まあ、縦はちょっと迷いました。まあ、どこまで呪文をメタルかってことだよね。そうですね、今回は特化してみました。なるほどね。で、ダークランサーは一応疾走雷好き、麻痺ありますね、うんうん、が少し局所的な使い方があるかなっていう、うんうんうん、ただドローヌーバがどっちも特技で、なおかつあのプラキンヒッポに何もできなくなるので、あー、うんうん、プラキンちょっと穴はあります。あー、そっか、プラキン、あー、そっか、うん、プラキンヒッポか、考えてなかった。ただそれを考慮してでも、まあ、うん、いやでも強いと思う。なんとかなりそうかな、うんうんうん、っていうパーティーです。なるほどね、はい、はいはい、ありがとうございます。最後、トガさんお願いします。はい、またちょっとシアンさんとなんか思考が被っている気がするんですが、ドロヌーバさんが言ってますしかもなんでそのノーマル2とロトで綺麗に分かれてんだ、すごいな分かんないけど、私はバトルマスターで風林火山、ね、天空ボレロにしました、ね、で両脇が炎の戦士とドロヌーバーみたいな、はいはいはい、そうですね、今になって炎の戦士メタルライダーかダークランサーでもいいなとは思ったんですけど、うん、まあ、確かにちょっと地味だよな、あんまり単体呪文に弱くないみたいな、うん、そんな感じをイメージしてはいはいはい、はい、風林火山はなんかまあ誰かしらには特攻入るかなみたいな、で特攻入らなくても威力出るし無難に強いかなっていう感じで、それはそう、マジで、はい、両脇で防御固めて主人公で殴るみたいな、さっきとやってること結構似てるんですけど、おお、炎の戦士も、なんで炎の戦士にしたんだろう、あのメタルライダーとダークランサーの存在を忘れてたんで、あ、なるほどね、はい、炎の戦士のところをメタルライダーに変えてもよろしいでしょうか。あ、大丈夫です、はい、ただ、それで言うとですね、はい、私一個、ん、呪文に弱くない、弱くしたくないんだっけ。あ、そうですね、あ、まあいいや、じゃあ一旦どうぞ。はい、だから炎の戦士をメタルライダーにして、なんか多分打撃メタルライダー、ドロヌーバーどっちだろう、メタルライダー言ってくれたら、メタルライダー60なんて、うん、打撃耐性はあるけど、うん、多分ダクランと変わらんよな、うん、そうですね、うん、好みです。はい、ありがとうございます、はい、回避率が6違うから、あー、で結構違うな、回避率メタルライダー 18% あります。あー、高いな、高いな、それで言うとね、俺さっき ES 呼べれたんだけどさ、はいはいはい、プリズニアンとかもワンチャンありかなと思って、あー、まあちょっとあの守りには若干脆くなっちゃうけど、うんうん、キャド枠で使えて、アイススケートもあんのか、そうで別に体勢そんな悪くないから、うん、プリズニアンもは割かしありかなって俺は思った、なんとなく状態以上あんまり好きじゃない、あー、それは確かにそう、アイス、あ、天空あるからな、そんな強気に振ってくれるのかなってところはちょっとあるけどね。ああ、確かに。はい、ということで、出揃いましたね、はい、とも、はい。私の予想通り、全員違う職業と。おぉ、はい。あのね、みんな視点が違うから、一理あるんだよ、これ。うん。これ全部、アンダー20で見たことあるし、おのおののチームがちゃんと勝って、あ、まあ、分かる、シアンさんだけ見たことないかもしれないけど、うんうん、似たようなチームは見たことあるし、大体強いっていう結論に至りました、うん、はい、特に磨けるのは多分俺のやつか影さんのやつのどっちかなのかな、よく聞く話だと、うん、私過去にアンダー20大会開くときに、あれかな、
マスターブルースキャンの加点がない第2回大会かな、モーマス限定杯。はいはい、はい、あの真っ先にこいつら考慮しねえとなって思ったのが影さんのこのチームですね。そうですよね、こいつらが何にもなしにアンダー20が組めてしまうのがヤバすぎるってことになって、すごい頭を抱えた記憶があるんですよ。ああ割とアンダー20を象徴するチームではあるかなっていうふうに俺は思うかも、このスライムさんの時は。すごいよな、これ20点ぴったりじゃなくて19点だな。19点でこれだぜ。そうなの。絶対19だ。マジで。早急にマスターダブルスキャンの点数を1点にさせていただけないだろう。いやこれでも仮になってこれできたら何スキャンするかもね。どうせドレアムとかじゃん。あ、ドレアムか。そうだよな。かな、やるとしたら。そうかも。やめてくれ。え、もうタワーじゃね？タワーか。あ、タワーにドレアム積みたい。絶対状態以上やばいから。フラッシュもどっちもえぐいから。ああ。そう、だって要はだってどっちも触れるじゃん。ロケットスライクももちろん強いんだけど、ウルトラフラッシュがさ、ミラクルフラッシュ、うん、ウルトラフラッシュだよね。うん、ウルトラフラッシュ。だよね。あのね、緑がマジでさ、相手してて嫌すぎるのよ。いやマジで緑出た時のね脳汁がやばいのよ。えぐいので、ドレアムスキャンしたらその火力上げれるわけじゃん。うんうん、より嫌じゃん。そう、うん、より嫌だな。まあ別にね、ちょっと物理に特化しすぎてるなってなったらジャンプ切りスラーストライク、あのウルトラフラッシュでいいわけだから。ああって考えたらね、ドレアムじゃない、スライムタワーに。まあちょっと今回はできないけどね。てかまあそもそもこのスライムたちがスペック高すぎるな、えぐい、うん、え、なんかある他に強いて言うなら、これモンマス同士じゃないんですもんね。そうですね、あの別に何でもあるの、うん、アンダー20なんで。それを考えたらおしゃれ着でホイミスライムの風船持ってきたら、うん、まあめちゃれはするか、スライムトレー貼られるから、うん、うん、それはそう。まあ会心出せば問題はないんですけど、うんうん、だから貫通できる可能性があるだけで十分怖いけどね。そうか、トレイが食べる可能性あるのか。そう、行動力が上がっちゃってるから、トレイに全部吸われて、うん、何もできずに終わる可能性がありますね。例えばその俺のチームが主人公もろくなって、聖堂がトレイに変わってたらガンメタできちゃうのね、うん、こっちが。そうですね、で俺は無難に光の剣ブンブン振ってて、途中でトレイでも回心防げない。そう、回心防げないから、うん、まあ、何かしらで対処するしかない。そう、あのね、風鈴はマジでね、天空がね、メタキンの卓な気がする。うん、いや待って、むずいな。え、待って、むずい。ソラブさん強いよな、これ。これはだって俺もやられた過去があるから、うん、マジ猫の猫へさ止まるんだよな、ほんま止まんのよ、うん。で結構レスじゃないから無知乗るしな。そうで、ね、基本的にアンダー20ってさ、特技と打撃に寄りがちじゃん。うん、自己フラッシュのマヌーサも通るし、そもそも光呪文も通るしね、うん、割といいんだよね、通りが。うん、あと何より相手に SP の圧かけるのはデカすぎる。うん、つまり負けても希望があるチームってなかなかないからね。なかなかないな、うん、確かに。ロトモン刺さってるところあんま見ないんだよな、なんか。それはそう。だから多分上手い人はそこでそのリングとか使った方がかえって強いはずだから。あ、例えばこのスライムをね見た時に炎のリングとか多分押せるじゃんこれ。うん、だから炎のリングで頭脂王丸のなんかサミダル剣とかでスライム燃やしてとかできたら2ターン切れる。そう、ワンチャンまくれるとは思うんだよね。うん、まあでもなんか避けられそうですけどね。それはそう、まあね、やっぱスライムえぐいよ。えぐいよスライム。もうスライム最強でよくない？これスライムだな。あんな20象徴してるわ、ね、こいつマジで。いいのありますね。ないっすよね。私はいろんないっす。はい、ということで、じゃあ、え、まさかのすんなり決まっちゃった。アンダー20ルール、DLC なしはですね、スライムナイト、スライム、スライムタワーの、ね、総外漏れスライムチームに決まりました。おめでとうございます。イエーイ。無理だって思って押したんですけど、まさか取る。アンダー20といえばこいつらだよな。でもな、こいつらがなんか暴れたらもうみんな勝てない。うん、本当にえぐい。いや、いいな、なんかアンダー20の結論にスライムがいるのってなんか他のゲームになくていいな。うん、モンバスだけだぞ、こんなスライム強いの。うん、うん、なんかこれはずっと押していきたいな。そうね。
じゃあ DLC 加えていきましょうか、ここに。はい、さっきのねフリーよりもね多分ねカオスになると思うんだね。じゃあ準備で OK ですか。はい、はい、じゃあ行きます。せーの、ホイサ。おお、あれ加賀さん同じかこれ。ですね、これ以外に思いつかなかったんです、DLC 含めても。ああ、そういう感じで。メタルライダー変更で。あ、OK です。ここメタルライダー変更ね。ちょっとなんか画像あったら貼り替えとくわ。先に戸川さんの方説明するか。はい、ああ、そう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 。そう、同じなんですけど。この線だけね。ここだけね。そう。もう風林火山が暴れりゃいいだろうって。ああ、まあ、それは実際そう。はい。だから風林火山と合わせてなんか中堅どころ打撃に 弱くなくて呪文にもそんなに弱くなくてっていうのを2体横につけときゃいいだろうっていうのを私は押していきたかった。それだけです。それで言うとですね、私この後説明するんですけど、はい、あ、じゃあ俺が一番だっけ、あ、影さんか。じゃあこの後説明するんですけど、はい、影さんと俺にね風林火山の通りがあまりにもいいモンスターがいるもんで。そうなんですね。そう、DLC ってな、意外とな、こういうことがあるからさ。じゃあ、影さんのチームお願いします。はい、大魔神とドロヌーバと戦士のグレートアックスです。はいはいはい。あと、天秤の鎧で天空の盾です。俺の好きな戦士の装備や。そう。大魔神とグレートアックスで除隊時を触れるので、それが結構、うん、まあ、と、で、火力も高いので、うんうん、まあ、グレードアックス、意外と点数が低いので、確か、何点だっけ。グレードアックスは5じゃないか。選手が4だから。そう、風林火山とかより結構コスパよく状態以上触れるなって思ってて。それはそうそう。そう、グレードアックス軸にしたパーティーを、が結構もともと強いなって思ってたので、じゃあそこで状態以上2枚編成プラス、じゃあ、余ったポイントでドロヌーバが一番強いかなみたいな感じで選びました。これエグいのかね、火力も結構悪いよな、大魔神だから。そうですよね。そう、確かに大振動グレートアックスで、あのアクストラダが結構強気に触れちゃうから、そこはエグいね。強気マンになれるので、本当に強気マンになれちゃうから、それがめちゃくちゃ強いなっていうところはありますね。採用率高え。いや、ドロヌーバね、4点の中でタンクとしての役割がちゃんと持てるの偉いんよな、ちゃんと。編成の割に硬いんすよね、ちゃんと。そうそうそう、そう、うん。それがマジで、うん。技もなんかザブなんみたいな。本当に。そうね。あと嫌がらせできるしね。それはそう。うん、泥投げは無断で。動画化するときにちょっと。そう、はい、あれ、動画投稿者殺しだからあれ。じゃこれからもいっぱいソラブさんのことを。いやー、嫌だー。で次、私、行きます。私はですね、大魔神を軸にチームを考えました。はい。で、ですね、主人公が、まあ、戦士なんですけど、以前の大会だったかな、プラチナソード戦士で大魔神とアトラスのね、チームが大会大会に出たと思うんですけど、その時にはね、話したんですけど、これ、プラチナソードと戦士って7点なんですよ。はい、はい、はい。おかしくね、コスパ良すぎねってところで、プラチナソード戦士の大魔神にして、あと一匹どうしようか、状態所にしよう、ファーラットにしました。あ、なるほど。まあ、別に、最悪開口戦でも押せるし、プラチナソード戦士のコスパの良さと、大魔神の大振動と窓りの駅で、まあ、状態所を絡めてしつつ、殴れたら強いなって感じで。戦士別に戦、あれだしね、A 技の、別に剣舞だけじゃなくて、うん、先行の方行ってもいいから。わらかし。先行が A 技っす。そうだよね。だから、いろんな柔軟な立ち回りができるかなっていう感じで、私はこれにしました。光入ってんのは偉いっすよね。開口戦とあれね、剣技のね、うんうん。どっちも。そうでした。自己フラじゃないのか。そうです。自己フラ、剣士だと勇士だからね。ああ、そっか。そうそうそう。勘違いしてました。って感じかな。別に服はね、モレロにしてるんですけど、服はまあ、難しいけどな。別になんか、神秘って感じでもなかったから、メンツ的にね、両脇が。モレロにしたところで大魔神に攻撃は行く。まあね。だどっちかっていうと SP の、あれだかな。卓、うん、をちょっとこう、渋らせるっていう意味で。はいはいはい、であと、天君立ては、まあ、止まったら困るので。うんうん。つばぜり合いの、なんか、阻止とかをされたら嫌なので、
天空、うんうんうん、そっちの意味が強いかな。火力というか、うんうん、火力も大事ではあるんだけど、みんな天空なんだな。天空強いもん、ガードレス高いし、うん、コツは全員天空やん。コツはすげえ、誰一人全員天空だ。天空以外は持ってこないです。すげえな、こんな剣で揃うんだ。本当天空優位ですよね。ね、その6点7点帯にその多分後で出てくると思うんですけど、状態上系がね、ビックルとか大魔神とかいるから、ね、その強いところがあれなので、DLC でアンダー20に登場できそうなやつらで強いモンスター軒並み状態上持ってるから天空が刺さるよな。確かに。ということで、じゃあ次シアンさんかお願いします。僧侶で、はい、光の杖と天空の盾とセラフィム、これあれだ、で切り株を闇の資産に。ちょっと似てますね、さっきの僧侶と。そうですね、ソラブさんと。そうですね、ソラブさんの僧侶とほぼ役割は変わんないですね。やりたいこと変わんないよね。あれだよね、状態上力を高めた感じだよね、こっちは。高めて、なおかつ、まあ、あっちはキャットフライズ、ズシオマルって、うん、魔獣の爪、まあね、および炎系がどっちも弱点だから。そう。厳しいんですけど、こいつら人型なので特攻ないし、ね、特攻が、まあ、女神とかも切り株、切り株がちょっと入るぐらい。そうですね、そうだね。ただまあ風林火山風がね2体身に入っちゃうので、うんうね、あまあそこは辛いか。風林火山特技だからね。そうなんだ、地獄フラも入らん。だからこのチームね、まあ、レインドロップスが低めではあるんだけど入ったら結構強いのと、うんうん、あとまあ司祭は言わずもがですよ。アンダー20で司祭使えるの普通にエグいから、うん、マジで。ただまあちょっとマジバリが読まれやすいかもしれないですね。そう、みんな自分持っちゃってるから。そうなんだよね。はい、以上です。はい、俺はこのチーム何回か使ったことあるんですけど、ずっとマジバが怖くてレインドロップス振ってたんだけど、レインドロップスね、状態上入んだと弱いのよ、威力低いから。そうですね、ただ威力低いだけ。そう、でせっかくしね、主人公が地獄ラッシュで削ってんのに、レインドロップスでトントンになっちゃってるから、いまいちダメージで優位に立てないっていう場面が結構あって、うんうん、なかなか難しかったんだな、このチームしかないな。そう、たださっきも言った通り DLC はですね、風の通りが言いが分かったり、さっきのドロヌエバみたいなやつが採用しやすいルールではあるので、かえってこれバギー光の剣、バギマとかの方が強かったりするよね、メンツによっては。あー。ただ、その、影さん相手には多分これが一番最適解でしょ。うん。まあ、間違いないっすね。バギマで吹っ飛ぶし、剣だったら耐性無視だから、最適解のダメージは入るし。光の剣って耐性無視なんだ。あれ、耐性無視。耐性無視です。でもまあ、戦士だったらね、避けれることあることまずないから、安定したダメージ当てられるって意味では、それでいいんじゃないかなっていう。でも光も入れることができたらもうめっちゃ入る。そう、ね、うん、くっそ入ると思う。ドロヌーバー光弱いし。そう、主催偉いのがさ、バギマとさクロサイズタクで選べるの強いんだよな、うん、そう、どうしようもない時呪い触れるのがね。そう、バギ地獄フラでなんか状態上振りたいな、うん、そうね。あ、切り株こそうってのがちょっとね、もったいねえんだよな。どうしたらいいですか。しゃあない。しゃあない、しゃあない。それ以外で。じゃあ、これね、これね、他だとね、メタピーとかになっちゃうから。あ、ちょっと厳しいっすよね。さすがに切り株の方が。刺されば強いけどね、メタピーもメタピーで、うん。ちなみになんですけど、これに天使の羽つければ、主人公に飛ぶようになるので。あ、そうだね。打撃が。まあ、そこもちょっとだけポイントかな。そうね。うんうん、はい、以上です。ということで、はい、ちょっとチームのコンセプトがバラバラすぎるので、ちょっとさ、あれしてみるか、うん、投票的な感じにしてみるか、誰のチームが一番こう強そうかっていうのを決めて、そっから考えていきますか。はい、じゃあちょっと、うん、影さん的には誰推し。これ別に自分だったら自分でもいいんだけど、この4択だから。まあそれは自分ですけど、自分以外だったらシアンさんかな、使いたいなって思う。ああ、はいはいはい、うん、なんか一番こう、全体があって、レインドロップスって全体でしたっけ？全体です。だと、多分、ロトモンとかも触れるので。そうですね。ここだってね、むしろこのチームはロトモンですね。割と、コンセプト的には。そう、ロトモンが耐性無視で触れるから、
そこが結構、うん、なんて言うんだろう、ルビスの守りも貫通できるし、多分その U20 って結構火力が低くて、ああそうね、が多いから、うん、そこでルビスの守りとかその制限なしルールだったら天使の歌使ってるような場面でも結構 HP 残っててルビスみたいな振り方が多くなってくるから、ロットモンのバリューちょっと多いなって思うので、使いたいものはこれかなみたいなのがあります。ちなみに天使もそこそこ出るけど、上振れると天使貫通しちゃうんですよこれ500が、はい、だから例えば司祭のバギマが260以上入っちゃって2体紋章入った瞬間、うん、500超えて死なんで、死ですね、うん、それえぐいよねマジで。じゃあソロブさんは誰で、俺なんですけど、あのねこれマジでね超むずいんだけど、うん、どうしようかな。でもトガさんよりだな、どっちかというと。やっぱその風の通りの良さと、うん、あとその片方の5点モンス、うんうん、次第では多分その上あの DLC メンバーを見たれるはずなんで、うんうん、まあ俺もこれ自分のチーム強いと思ってたけど、でも正直、うん、風林火山でこのチームとじゃあ対面しますってなった時に、うんうん、厳しいんじゃないかなって思うんだよな。それか俺のチームちょっと思ったんですけど、ここ無理にして大魔神じゃなくて動く石像とかにして、ファーラトの枠をもっと強いモンスターにした方がワンチャン強いのかなって思ったりもした。ああ。けど、なんなら、だって、動く石像にしたら、グレタックス持ってたりもするし。そう。ファーラトはファーラトでもいいけど、うん。そうだね。だから、まあ、あと、シャドウサザンに別に変えて、もっとこう、なんていうの、耐久上げて殴れるし、状態上いけるしって感じにしてもいいしね。ああ。いいですね。まあ一応、この中だったら俺はトガさんを押すかな。し、トガさん的には。うん、私も、私に入れていいなら私だけど、それ以外って言われたらシアンさんかな。あー。結構みんな高めだね、そういうの。うん。うん。え、強いよな。僕はソラブーさんに入れようと思ってたんですけど。はいはいはい。バラマジか、そっか。そっか、そういうのがあるのか。バラけるね、大魔神が脆すぎて、風林火山はちょっと誰にでも刺さるから、やっぱそうこれ誰にでも勝てるくないと。そう、風林火山マジでね、アンダー20だと本当に止めれるやつがなかなかいなくて誰にでもいけるだろうと思って、そうマジで本当人型、ね、人型で風強いぐらいじゃないと無理。私のあの炎の戦士が置いてあるところはほぼ自由枠みたいな。そうだ、ここだよね、議論の余地があるとしたら。確かに、バトマスの5点モンス、まあでももしそれが無理せず4点モンス置いても強いと思うけどね。あー、腐った死体っけ、腐った死体、いやー、そしたらまだメタルライダーの方が、あ、そうね、なんかいるかな。いや待って、あ、でも狩猟の騎士置けるよ、狩猟の騎士、ああ狩猟の騎士強くね、え、プリズナー、プリズナーより強いやん、意外と。だって呪い使えて、ハト使えて、やべ、今オーガキングって言ってた俺、やば右か左か真ん中だそりゃどうだろう。だったらオーガキング入れるとしたらドロヌーバー変えちゃう。ああ、いや、でも、ドロヌーバーはさすがに変えないんでしょ。じゃあ、ドロヌーバーのまま。4点の中で結構、俺の中では評判いいんだけど、うん、ドロヌーバーが、うん。うん。私もドロヌーバーいいなって思って。ドロヌーバー。ドロヌーバー。で、せっかく打撃耐性あるから、そう。もう一体もちゃんと打撃強いの入れたんだよね。ああ、じゃあ、狩猟の騎士はちょっとあれか、うん、いや、でも70あるからギリ。まあ、でも確かにね、そう。弱耐性ぐらいはあるもんね。そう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 。いや、5点で打撃耐性持ちだと結構難しいな。私は狩猟の騎士かメタルライダーを入れます。ここにはどっちにしますか。どっちにしよう。じゃあ狩猟の騎士で。てかよく考えたらこれ DLC ありの話してるけど、うん、DLC ないのか本当だあ、そっか、あ、それちょっと、うん、そうだね、あ、そっか、DLC ありにしようか、せめて。いや、でも DLC がありの環境だから、うん、こいつらが輝いてるっていう議論だから、まあ、あるか。いや、でもなんか、せっかくだから入れたくなるけどな。
いやでもこれって DLC 解放した上での話だから別に必須ではなくないですか、必須、うん、あまあ確かにね、必須で DLC を満たれるから資料の騎士とかもありだし、風林火山が入るし、3択決める？ガチミスです。ダークランサーかメタルライダーか資料の騎士か、うん、そんな感じです。これをうちらで投票しますか。そうですね。え、じゃあ俺先言っていい？はい、俺は資料派です。はい。じゃあ、誰次。じゃあ、私いきますね。はい。メタルライダーです。おー、はい、いちいちね。僕は、余計があるので、メタルライダー。あー。私もメタルライダー。あー、俺だけだった資料。はい、あー、呪文を重視しすぎてるな、俺。余計があるんで。いいですよ。呪いと使い分けれるのは強いけど、うん、技は強いんだよな、うん、しかもヒャドってね、レアですから、そう、ね、デンタタルスグサッていけたりとか、意外と通るやつは通るからね、うん、でもまあ打撃耐性持ったまま、あの 18% の回避って割と魅力ですよ。それは強いわ、麻痺もあるしな。18っつってるけど、職業相性で 20% になるのか。そうだね、上がる 20%。じゃあ、メタルライダーですか？メタルライダー。ね。じゃあ、ということで、DLC ありではあるんですが、今回ね、はい、DLC あり、アンダー20チームの結論パは、メタルライダー、ドロヌーバー、風林火山、ボレの天空のバトマッチチームになりました。なんてことDLC 不在。まあまあまあ。なぜこうなった、はい、これもいいじゃないか。でも、結局、はい、それならスライム系が強くね。まあ、そりゃそう。うん。そりゃそう。そりゃそう。うん。アンダー20全体、結局スライムが強いんじゃない？スライム強かったわ。スライム強かった。スライム1番手、この今の戸川さんの方が2番手って感じです。2番手みたいな。はい、じゃあもうそんな感じです。もう DLC ありなし関係なかったです。はい、お疲れ様です。はい、ということで、じゃあね。今回はね、結論ば考えてきました。一応最終的に決まったチームがこれなんですけど、結構あれだね、やっぱ、出るね、いろいろ意見が。そうですね。うん。俺の感性がややずれてるのかなって思ってたけど、でも別にそんなこともないっぽく、いや、ワンディア。ははは。は、対戦してみてね、経験してきたあれとか、好みとかが一つずつあるのでね。これもあくまで一つのね、うん、参考例として皆さんもね、ぜひ考えてみてはいかがでしょうか。ということで、本日は結論パについて考えてみました。ご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。というわけで、以上になります。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。割と疲れた。最後までご視聴いただきありがとうございます。現在、トラブルチャンネルでは、モンバトの Wi-Fi 対戦、対人戦、また、再会に参加してみたいという方を、興味ある方を募集しております。現在ですね、あまり参加者が募れず、大会を開けていないという状況が結構続いておりまして、私としても大会がもうバンバン開きたいですし、いろんな人と対戦する機会を設けたいと思っているので、ぜひね、そういった興味のある方、現在私の Discord サーバーではですね、Wi-Fi 対戦とか、まあそういったところの、よりね、活気あふれる、まあちょっとこう、復興に近い感じになるかもしれませんけれども、そんな感じのね、サーバーにしていけたらいいなというふうに思っておりますので、少しでも興味がある方はぜひ概要欄からDiscord の参加するための URL が貼ってありますので、そちらから、ぜひね参加してください。お願いいたします。少しでも興味がある方だったりとか、画面共有してくれたら全然見ますよとか、もう何でもいいです。皆さん大歓迎です。ぜひね Discord サーバーに入ってきてくださいればですね、まあこちらとしてもいろいろ運営とか頑張っていきたいと思っておりますので、ぜひとも参加してみてください。